ありますが、インコースは1号艇で長岡がどうやらそのまま。今日はここ1回走りで大事なポイント稼ぎの一戦となっています。そして2コースから人気の中心で中島智和、シリーズはここまで目下3連勝の活躍で、さあ4連勝なるかです。そしてその横に3号艇の山本が並んでまいりまして、その前には4号艇がいまして別府、こちらは昨日の雪辱戦で今日は2回走り、あとは5号艇の漢字や今日前半戦3着、そして6号艇の一宮、今日前半戦はイン逃げの初勝利。さあ1蓋で、そして4号艇の別府がスローの3コースでしょうか。そして5号艇の漢字や粘って角位置を取りました。そして6号艇で山本、結局6コースから、これで1蓋4、そして563の3対3のスタイル、12秒身の回転となっています。人気の中島2コース戦の後半戦第7レース、1番2番4番5番6番3番3対3で進入です。1秒、今スタートしていきました。さあコーススタートはセンターアウトで4コースの角から563ダッシュ3艇が出ていきました。まずは4コースの角からまくっていきます。5号艇インから応戦する1号艇外を握った6番で、内から2番3番4番ですが、さあバックスレッチャーまくり合戦からわずかに6号艇の一宮が出てまいります。そして一定身では5号艇の漢字屋で、その後ろに3号艇4号艇2号艇と控えていまして、最後方に1号艇の長岡、前艇第2ターンマークはトップで回るのが6号艇の一宮、そして2番手争い突っ込んでくる3号艇を行かせて、内から5番、あと2番4番やり合って2番手は5号艇の漢字屋がキープ、そして3番手はわずかに3号艇優勢も、内から2号艇の中島、なおスタートは正常、スタートは正常でした。先頭には6号艇の一宮抜け出して2番手に5号艇の漢字屋、現在3番手は前を絞って3号艇も一定審査、2号艇の中島、2周目で出したマークは3号艇が回って手がややバタついて、内から2号艇の中島真ん中を攻める4号艇ですが、3号艇の山本が3番手をキープしています。現在上位が6号さんです。先頭2番手など早くも 30m から 40m、 その後ろは 20m ほどで3号艇の山本が3番手、その後ろ3艇身ほどでは2番4番が並んで、最後方の1号艇が遅れています。第2ターンマーから直線コースへと入ってまいりますが、ここも上位3艇変わらずで、6号艇5号艇3号艇でレースは最終周回へと入ります。さあラスト1周となっていまして、先頭はぶっちぎって6号艇の石宮、そして2番手には5号艇の漢字屋で、そして3番手は踏ん張っています3号艇の山本、最後のバックスレッチャーと入ってまいりますが、先頭6号艇2番手は5号艇、そして3番手3号艇と、ここで上位がどうやら固まってまいりまして、あとは水が空いていまして、2号艇4号艇最後方に1号艇となっています。さあ現在オッズですが、出ました連勝単式は 216.6 倍、3連単の方は4137倍と、劣化史上初の高配当で、レースは6号3で間もなくゴール、先頭6番ゴーリン、5番ゴーリン、3番ゴーリン、2番4番、最後尾1番がゴーリン。